もいい傘だ。川口探検隊だ。尺か、尺。うん。尺だね。尺だね。でもいいよね。おお。色綺麗だな。うん。尾っぽもでかいし。
まあまあですね。
そっからもう身任せっちゃしかねえから。いや秋田さん V 35、30。こんなとこ飛びついたんですよね。終わってる。終わってるね。え？終わってる。
大体決まりが大体決まりのような感じだね。大体決まりのような感じだね。いやー、すげえとこだったね。夏はね、こういう楽しみ方もあるから。